マイシティ土浦は土浦市からのお知らせやイベントなど身近な話題をお届けする情報番組です。新型コロナウイルス感染症拡大を防止するため、引き続き手洗い、うがい、換気、マスクの着用など新しい生活様式を実践しましょう。なお、市施設の休館など最新情報は市ホームページでご確認ください。それでは初めに、写真や動画でニュースをお送りするフラッシュニュースのコーナーです。今回は6月12日に行われたつくばエクスプレス土浦延伸を実現する会の決起大会の模様をお送りします。6月12日日曜日、クラフトシビックホール土浦にて、つくばエクスプレス土浦延伸を実現する会による決起大会が行われました。そして私、土浦市、本日の決起大会は、この私たちの思いを最大限に高めるため、そしてこれから TX の土浦実現という夢に向かって大きく動き出す第一歩となります。この実現のためには、皆さんお一人お一人の熱い思い、そしてその思いを形にすると、そういうために皆さんで全力を尽くしていきたいと思います。オール土浦、皆さんと共に頑張りましょう。どうぞよろしくお願いいたします。 PR キャラバン隊によるユニフォーム伝達式が行われました。安藤市長がユニフォームに袖を通し、決意を新たにしました。署名簿引き継ぎ式では、署名簿隊よりたすきをかけた署名簿が手渡されました。TX 土浦延伸を実現するぞ。つくばエクスプレスの土浦方面への延伸を願って、全員で士気を高める声を上げました。続いてはお知らせマイシティのコーナーです。土浦きらら祭り2022、街中の楽しいを探す夏、ヒューナックアクアパーク水郷がオープン。住民税非課税世帯などへ臨時特別給付金を支給。夏休みファミリーミュージアム、7月1日から市税などをクレジットカードで納付できますのお知らせです。はじめに土浦きらら祭り2022についてお知らせします。7月30日土曜日から8月7日日曜日まで、街中の楽しいを探す夏をテーマに、土浦きらら祭り2022を開催します。期間中、土浦駅構内や土浦駅前通りなど、ご覧のエリアに七夕飾りを装飾します。続いて主なイベントをお知らせします。7月30日土曜日から8月7日日曜日まで、土浦駅周辺を歩いて謎解きを楽しめる街中謎解きキララリーを開催します。正解者には抽選で土浦の特産品などをプレゼントします。問題が書かれたシートは7月下旬に街角倉大徳やキララ館などに設置します。観光帆引き船の特別操業および通常操業をご覧の日時で行います。また土浦港から発着している霞ヶ浦観光遊覧船に乗ると、間近で帆引き船を見ることができますので、ぜひご利用ください。8月6日土曜日には、川口運動公園の陸上競技場内に特設したステージで、市民ステージとモノマネライブを行います。会場付近にはキッチンカーも出展します。また第1部市民ステージ発表の出演者を募集しています。7月22日金曜日までに
土浦市観光協会へ電話でお申し込みください。うらら大屋根広場ステージでは8月6日土曜日に地元の高校生たちがそれぞれの学校自慢や部活動で磨いた技術や演技を披露する学祭土浦2022を開催します。また8月7日日曜日は音楽や踊りなど様々なパフォーマンスを披露するキララステージを行います。この他のイベントや最新情報は土浦市観光協会のホームページをご覧ください。続いてヒューナックアクアパーク水郷オープンについてお知らせします。7月16日土曜日から8月31日水曜日の間、午前9時から午後5時までご利用できます。料金は大人・高校生は1,220円、小中学生は610円、幼児は200円、3歳以下は無料です。また子育て世帯を支援するため、中学生以下の子どもがいる世帯を対象に1人につき3回分の親子無料招待券を7月上旬に送付します。詳しくはヒューナックアクアパーク水郷までお問い合わせください。次は住民税非課税世帯などへ臨時特別給付金支給についてお知らせします。新型コロナウイルス感染症の影響が長期化する中で、さまざまな困難に直面した方の生活・暮らしを支援するため、1世帯あたり10万円の給付金を支給します。令和3年度に支給を受けた世帯を除く、ご覧のいずれかに該当する世帯が対象となります。7月15日金曜日から9月30日金曜日までに郵送で社会福祉課へ申請してください。詳しくは社会福祉課までお問い合わせください。次は夏休みファミリーミュージアムについてお知らせします。7月21日木曜日から9月4日日曜日まで、上高津貝塚ふるさと歴史の広場および市立博物館主催の夏休みファミリーミュージアムを開催します。上高津貝塚ふるさと歴史の広場では、いろんな色の考古学と題して、出土品の色に注目して色彩豊かな展示を行います。主なイベントをお知らせします。縄文土器奴隷の制作体験講座を行います。日時はご覧の通りです。定員は各回先着順で15人です。材料費は100円です。なお制作と土器焼きの2回参加できる方のみ参加できます。勾玉の制作体験講座を行います。日時はご覧の通りです。定員は各回先着順で15人です。材料費は200円です。どちらの講座も7月12日火曜日午前9時から、電話または上高津貝塚ふるさと歴史の広場へ直接お申し込みください。市立博物館は改修工事のため休館中ですが、各会場でさまざまなイベントを開催します。土浦市民ギャラリーではご覧の日程で写真展戦争の記憶を語るマップ編を開催します。土浦地域とその周辺にある戦争の記憶を残す場所を写真と地図で紹介します。また会場では戦時中の体験が語られた音声作品を6本常時公開します。土浦城東矢倉では昔のパズルで遊ぼうと題して、江戸時代のパズル知恵の板に挑戦できます。市立図書館ではパネル展戦争の記憶を語る報告書編として、土浦ゆかりの方々の戦争中の思い出や体験談をパネルで紹介するとともに関連図書を展示します。両館合同イベントとしてスタンプラリーを実施します。上高津貝塚と土浦城東矢倉の来館記念スタンプを集めた方に記念品をプレゼントします。
このほか様々なイベントを予定しておりますので、ぜひご来場ください。詳しくは上高津貝塚ふるさと歴史の広場市立博物館までお問い合わせください。最後は市税などのクレジットカード納付についてお知らせします。エフレジ公金支払いサービスを導入したことにより、7月1日金曜日から市税などがクレジットカードやペイジーで納付できるようになりました。納付できるものと対応しているクレジットカードはご覧の通りです。なお、ご利用の際は別途システム利用料がかかります。またバーコード付きの納付書が必要です。詳しくは納税課までお問い合わせください。続いてはウォッチング土浦です。今回は土浦市水防訓練の模様をお送りします。5月28日、土浦市佐野湖の桜川河川敷で令和4年度水防訓練が行われました。この訓練は梅雨や台風シーズンを迎える前に洪水などの水害に備え、水防工法の技術向上と水防意識の高揚を図ることを目的としています。土浦市消防本部、土浦市消防団、婦人防火クラブなどが参加し、水防工法訓練を中心に取り組みました。本日の水防訓練は、水防工法 を実施いたしました。水防工法は、積土の工法、月の輪工法、五徳縫工法、シート張り工法など多種にあるのですが、そのような工法を実施しました。これからの梅雨の時期から始まり、台風の襲来や集中豪雨が終えるまで、秋口までがいわゆる取水期と言われております。この時期は、洪水や土砂災害が発生し、近年激甚化しております。そのようなことからも災害への備えが特に重要な時期となる、毎年この時期に、迎えると水防訓練を行っていたのですが、新型コロナウイルス感染症蔓延のため令和2年、令和3年が中止となり、3年ぶりの訓練となっております。この訓練は、水防隊員の士気を向上、水防工法の技術を向上、災害に備える訓練となっております。またこの訓練を実施することにより、市民の水防に対するご理解と意識のご協力、意識の向上、ご協力を求めると考えております。近年全国各地で大規模な水害が発生し、水防活動の重要性が高まっています。この水防訓練によって水防工法の技術と水防意識を高めることができました。マイシティ土浦、いかがでしたか。これからも市民の皆さんに役立つ情報を盛りだくさんでお送りします。次回は7月15日が更新日となりますので、ぜひご覧ください。今回は市民アナウンサーの井戸川がお送りしました。